出番でござる。誰だ？ Who are you? 大名の勇者恐竜ゴールド。お、恐竜じゃ6人目の戦士ってわけか。でも金色が俺と被ってるぜ。いや、お主の方が被ってるでござろう。俺？まあいいや、せっかくだ。かぶり攻撃でたらふく食おうぜ。よかろう。荒れるでござる。ブレインインサバイやっ俺のとどめか。おい、誰だお前。俺は森の管理人ビート・ジェイソン。あぶるな。じゃあ仕切り直してメインディッシュだ。充電ブレイブスリー。我が身が滅びようとも宇宙は天向かいになる。グッバイ。ここから先は森の管理人に任せろ。ささ